皆さんこんにちは。私はウイグル人のメメット・コルバンです。今日はですね、迷惑ということはどんなことかということの説明とか、自分の感想、自分の外国人として、もちろんどんな国にもですね、こういうふうにどんな文化とかでもですね、こういうふうに迷惑とか言葉があると思いますけれどもね、私日本にいた時はすごく感じたのはですね、日本の文化の一部分かわからないんですけれども、人に迷惑かけないでくださいっていうことをたくさん聞いてきたんですよ。だからその教育面ではですね、すごくいいことだと思いますけれども、今日はですね、その迷惑っていうのは良い点と良くない点をちょっと説明して、皆さんとですねちょっと検討したいと思います。迷惑っていうのはですね、良い面というか、私もちょっとリストをしたんですけれども、いい面はですね、自分でですね解決がある力にしてくださいという意味ですよね。だからみんなですね、自分で努力して自分で一人で解決できるようになりますよ。他の人に迷惑かけないようにしましょうということですよね。だからその頭を使うし、あとはですね、その失敗がですね何回も自分でやって失敗が多いから、その勉強になるしということもあります。で、あとはですね、その他の人に迷惑かけないで自分で解決するのは行動するんですよね。だから怠け者になれないですよね。だからすごくいい面がたくさんあります。多分他の方々もですね、何か考えがあればコメントしたら嬉しいですけども、良くない面としてはですね、第一お互いにですねそのコミュニケーション能力がなくなるということですよね。だからコミュニケーションがなくなったらですね、お互いにもちろん愛情とかもなくなるし、友達もできないし、もっとひどくなったらですね、一人で解決できない場合はですね、他の人の相談しないで失敗がですね繰り返して失敗が多い場合はですね、本当に自殺するかもしれませんけどね。だから日本はですね、世界中でですね、その自殺人が多いと言われるんですけども、もちろん他の国でもあると思いますけども、だからこのですねこの迷惑ということはですね、良い面で考えたらどうかなと思います。もちろん私はですね自分のウイグルのことと比べるんですよ。だから日本はですね、私一人友達がですね、当時ウイグルに戻った時はですね、お互いに話したらですね、その友達がですね、もしですねウイグルが発達したら、日本と同じぐらい発達したらですね、そういうふうにですね、日本と同じようになるかもしれませんって言ったんですよ。だから私もですね、そういうふうに日本にいた時はですね、そういうふうに合コンとかですねテレビとかでですね見て本当にびっくりしたんですけれども、もちろんウイグルでもですね昔ですね、大昔あったんですけれども、で私がですね若い頃ですね、そのパーティーとかですねウイグル人がですねパーティーが大好きですよ。だからパーティーとか多かったからその時ですね、その女の子とコミュニケーションして、そういうふうにデートして、そういうふうに、ことがですね多かったんですけれども、で最近はですね、私もびっくりしたのはですね、ウイグルでもですね、ウイグルの状況は今はすごく悪いんですけれども、知ってる方も多いと思いますけれども、テレビ番組かわからないんですけれども、ウイグルでもですね合コンとかですね TV でですね合コンとかは見たんですよ。見てびっくりしたんですけれども、一部分ですけれども、この状況はですね、だから私の考えはですね、私カナダに来てからですね、そういうふうに
カナダのこととか日本のこととかですね、あとはウイグルとかですね、自然に頭の中に比べるんですよ。だからちょっとぐらい日本の方がですねその迷惑ということはですねやりすぎかなと個人的に思います。それはもちろん日本のことですけれども、私個人的にそう思いますけれども、で私もですね日本でバイトした時もですね若者とたくさん話してきたんですけれども、そういうふうにですね恋人がいますかとかいろいろ話したんですけれども、チャンスがない、自分でですね忙しいからチャンスがないっていう若者が多いんですよ。だから多分ですね世界中のこの状況今はですねどんどん同じようになってるんですけれども、多分ですね私の考えはですねこれからもですねこういうふうにしたらですねひどくなるかもしれません。だからその迷惑ということはですね良くない面はですね考えたらですねそのコミュニケーションがなくなるとか愛情が薄くなってとかですね友達がなくなる友達ができないとかこういうところで考えたらですねちょっとぐらいですねそういうふうに迷惑ですね一人でですね解決できないことも多いですよ。だから人に話して勇気出してですね勇気が一番大事だと思いますよ。日本の方がですねすごくシャイというか恥ずかしいが多いですけれどもその恥ずかしいする人がですねだからその勇気出してですねコミュニケーションしたらですねもっと生活というか生活が充実になるかもしれませんと思います。だから私のこの立場でですねこういうふうに分析がもちろんですね良くないと思いますけれども、これはですね私個人的にですねずっと思ってきたことですよ。だから私もですねたまにですねこの日本人とウイグル人の何かつながりがあるかなとたまに思いますよ。だから言語のその文法とかもすごく似ているし、だから私もですねここトロントでもですねたくさん日本のことを友達にですね言ったらですね日本の帰って戻ってって言われることもあるんですよ、親しい友達がですね。だからここトロントももちろんいいところもいっぱいあるし日本もいっぱいあるけども、で私はですね日本に長い時間住んでいたのでそういうふうにですねあとはですね私も日本にいた時はですね精神病のその授業を教えたんですけどもすごく面白くてですねその心理的な面もあるしだから人の中にもう一人がいるっていうことを聞いてですねびっくりしたんですよ、読んでですね。だからその時ですね看護学校でいろいろ教えてきたんですけれども皆さんですねその心理学とか精神の面とかですねすごく興味がある方が多いと思いますけれども、もしですねこういうふうに迷惑ということの良くない点とかいい点とかはですねこの YouTube の下にコメントしたら本当に幸せです。これからもですね一緒に勉強になるかもしれませんけれども、これはですね社会的な問題だと思いますけれどもちょっとずつですねこのコミュニケーションしたらですねすごくストレスとかですねストレスにもなれないしで友達もですねたくさん作ることができます。今日はですねここまでですねちょっといろいろ右左からですね喋っちゃったんですけれども、前回はですねその消化器全般の堪能までですね説明したんですけれども、これからですね次回のビデオでですねその肝臓脂肪肝とかですね肝硬変とかですね説明したいと思います。もしですね時間があったらですねご登録とごシェアよろしくお願いします。ありがとうございました。